こんにちは。紫スポーツ茅ヶ崎南口店スタッフの滝内です。今回、試乗したのはサンダーボルトカイサラスシリーズのこちらザ・キャンパーです。マテリアルはこちらフルカーボン、サイズは9-1に、試乗いたしました。今日入った、波なんですけども、海のコンディション、だいたい波のサイズは腰から腹、玉のセット胸ぐらいですね。ちょっとオンシュアも入ってやや、トロッパ早い、波だったんですね。この板はとにかく誰よりもテイクオフがめちゃめちゃ速くて、もう波数は相当取れたかなという印象です。でなぜテイクオフが速くて波数が多く取れるかっていうと、いくつか、ボードの特徴があるんですけれども、まず一つ目は、全体的に幅がある、ノーズ、ワイドノーズですよね。でそこからセンターも、この板で約 58.4cm ぐらい幅があります。あとは、今回フルカーボン仕様の板に乗ったんですけども、とにかく板がめちゃめちゃ軽いです。板の重さ、結構個体差はあるんですけども、約5キロぐらいですね。通常のウレタンボードで、7キロ、8キロぐらいあるんですけれど もうとにかく軽いので、パドリングの漕ぎ出しがすごく楽です。もうサクサクパドリングができるので、そこからの加速がついてテイクオフが速くなる、波数が多く取れる、それが特徴です。あと今シーズンからマテリアルの変更というか、呼び名の変更がありました。種類は3種類ですね。ブラック、レッド、シルバーの3種類です。でブラックっていうのは去年まででいうフルカーボン、高反発で最軽量のマテリアルで、レッドは、昨シーズンでいうジオンカーボンですね、ミディアムフレックスで、シルバーっていうのは、今シーズン、クラシックモデルに採用されてるんですが、ピグメント色巻きで、少し重い仕様のマテリアルとなっております。でこのキャンパーに関しては世界統一で推奨されているフレックスがありまして、それがこのレッドですね、真ん中のミディアムフレックスが世界で、推奨されているフレックスマテリアルの板となっております。でなんと茅ヶ崎南口店ではしかも限定でこのブラックフルカーボン仕様を多数ご用意しております。フィンのセッティングなんですけれども、オールラウンドに、板も動かしたいよ、ノーズライディングもしたいよ、いろんな波数でやりたいよという方は、この2+1サイドフィンプラスセンターフィンがおすすめです。今日自分が、使用したフィンなんですが、センターフィンは FCS2 から出ているカイサラスのシグネチャーモデルのサイズは 7.0、 サイドフィンは同じく FCS2 から出ているカーバーというテンプレートのクワッドのリアフィンを使いました。でこのキャンパーはとにかくノーズライディングがしやすいので、実はシングルフィンでやってもすごく調子いいです。もう本当ノーズライディングだけやりたいなとか、波がちょっとこうスモールウェーブなんだけど結構ショルダーが張って横に走れるような波の時にはシングルフィンでやるのも結構面白いと思います。このキャンパーは、一言で言うと、パフォーマンスノーズライダーなんですけれども、オールラウンドモデルには変わらないんですが、そうですね、例えば、これからロングボードを本格的にやってみたいなっていう方とか、シングルフィン、クラシックボードがいいのかオールラウンドボードがいいのか、悩んでる方、あとはサンダーボルトってたくさんモデルあるけどどれが調子いいんですか
ていう方にはもうぜひこのキャンパーに乗ってもらいたいと思います。See?